ソニーショップ生は店長の片山です。ソニーの最高級ウォークマン NW-WM1Z、 こちらの黒色の方が NW-WM1A。 この2機種の商品違いなんですけど、まず見ていただいて分かるようにカラーバリエーションがブラックとゴールド、素材が全然違います。こちらの 1Z の方は無酸素銅の削り出し、さらに金メッキされているボディになります。こちらの 1A の方はアルミの削り出し、当然持った時の重さも違います。 1Z の方は 455g、 1A の方は 267g。 やっぱりこちら重いですね。持った時にずっしりします。近くで商品見てください。この金メッキしてある部分、非常にゴージャスです。作りが、ヘッドホン端子のところも、こちらの通常のミニステレオジャックのところと、今回初めてソニーの方が 4.4 ミリのバランス接続用のこちらが端子になります。こちらの方がマイクロ SD カードが入るところと、ウォークマンジャック、ストラップ、本体後ろの方は NFC 搭載になってます。わかりますかね、脂肪加工されてます。ポケットに入れて使っていただけるときには、ここのボタンのところに印っていうんですかね、出っ張りがありますんで、プラスマイナス再生のところ、もし見なくても手触りでボタンの配置がわかるような形になってます。これが WM1A になります。アルミですね。やっぱり 1Z の方を持った後にこちらの 1A を持つと、ちょっとやばい、軽く感じます。まあ、ウォークマンとしたら結構重いんですけど、それでも軽く感じます。アルミの素材感が映像で分かればいいんですけど、はい、こちらのヘアライン加工っていうんですかね、縦に線が入ってるの見えますかね。こちらのボタンはホールドボタン。 1Z1A ともに液晶の方はタッチパネルの4インチ液晶を使っております。はい、こちら側面のボタンのところです。本体裏、ウォークマンマークもこちらに、ウォークマンロゴですかね、ちゃんとついておりますし、その上が NFC です。同じく脂肪加工されてます。滑りにくい感じですね。全体をアルミで覆うんではなくって、こういったところの方がなんかいいのかな。はい、同じく端子、通常のアンバランスミニステレオプラグのところと、バランス接続の端子になります。まだバランス接続ができるヘッドホンがソニーも非常に少ないんで、これから新商品が発売されるのが結構期待ができます。ホーム画面もむちゃくちゃシンプルです。この画面がホーム画面になります。全曲表示、アーティスト表示、リリース年表示、プレイリスト、こちら側がアルバム表示、ジャンル、作曲者、ハイレゾ音源の表示。1個送っていただきましたら、こっちがホルダー表示、最近追加した曲、おまかせチャンネルという形で表示ができます。1Z と 1A、 本体メモリーはこちらが 256GB、128GB、
という形で、こちらの方がちょっとちっちゃいという形になります。ですけど両方ともマイクロ SD カードの挿入口ありますんで、これに SD カードを入れれば、データベース構築という形で中をすぐ確認してくれます、はい。SD カードを入れても SD カードに入っている音楽、本体の中に、本体メモリーの中に入っている曲、両方とも一覧でここに出してくれますんで、使う方としてはとっても便利だと思います。もう本体メモリーと SD カードに入っている、もう区別なくここに表示してくれて音楽を楽しむことができます。はい。こちらは今現在、現行の商品、NW の ZX2、今までのソニーの最高級ウォークマンという形になります。こちらが今度発売になります。NW の WM1A と。ZX2 の方は、OS が Android OS っていう形になってましたんで、 Android の上にウォークマンアプリという形で音楽を鳴らしてたという形になります。でも今回のこちらの WM1A の方、まあ Z も同じなんですけど、もう Android なんかは取っ払ってという形になってます。もう音楽専用だから、こちら ZX2 の時には当然写真が見れたりとか動画が見れたりとか、まあ、Android、スマートフォンでやってるようなこと、電話以外のところっていうのはほぼほぼできるんですけど、こちらの方はもう本当に音楽を聴いていただくっていうことに特化した商品になっております。